気軽にっていうの大事ですよ、ね、気軽にね、来たい時に来たらいいよっていう感じ。そうなんですよね。やっぱりケアラーの人は、うん、まず純粋にしんどい、そうそうそう、寝てない、 そう、それからストレスが溜まってる、そうです、そうです、理解されなくて孤独がちょっと溜まってるとかね、あるでしょ、たくさんのストレスが、そういろんなタイプのストレスがある。そうで、もうこれはね、ほんまに見てる人の中でそういうのが一つでも当てはまってる人に、うん、まあ、一つ精神科医として覚えておいてほしいんですけど、はいはい、疲れってね、波のようにやってくるってことだけ覚えておいてほしいんです。波、はい、だからね、すごい生き生きして元気な時があるじゃないですか、うんうん、ほんでやっぱり若いし、そっちらが自分だと思いたいでしょ。そうするとなんか肝心の集合っていう前からすごいしんどくなってきたりしたら、うん、もう自分はダメやとか、自分は怠け者やと、体調に波のある人ってほとんどに怠け者やとどっかで思ってるんですよ、うん、違うんですよ、波が正常なんです、うん、波が正常、波が正常、うん、ところがいいとこから差し引いて、うんうん、このこうなってる時は根性がない俺にはとかね、うんうんうん、私は気まぐれすぎるとか、うんうん、いや違うんですよ、やっぱりね、ストレスが溜まってきて、あるいは孤独が溜まってくると体調には波が出ると、うん、この波が自分なんやと思って、なんか波の低調な時に自分はあんまり責めない方がいいというか、うんうん、なんかこれ言っていいかどうか分かりませんけど、事実としては、うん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 、調子悪いんですっていう人はずっと調子悪いと思ってると思うんですけど、そうじゃないですよ、波があるんですよ、うん、波がある、うん、私なんかは調子悪いなと思ってももっと頑張らなくちゃみたく頑張ろうって思ってしまうんですよね。若い人なんかは、うん、それで頑張って道切り開ける時もあるし、頑張ったらなんかブレイクするという時もあるんだけど、ね、それはね、僕が思うのにはですよ、うん、これ逆に誰か傷つけてしまうかもしれないので、事実としてやっぱり一人でも仲間ができた時ですよ。そうです、仲間ができた時は素直に頑張れるけど、まだ自分がやっぱりちょっとそれ怖いっていう段階でね、うん、頑張れって自分に強いるとね、うん、体にビシッて蛇が入るので、いや、そのちょっと一歩頑張ってみようはね、うん、ちょっと何でも言えるまで言えないけど、なんかあの人の笑顔見たいなとかね、うんうん、あいつと一緒の空間にいたいなみたいな、うんうん、軽くてもある程度持続する仲間ができてから頑張ったら十分だと。あとはやっぱりちょっと私その中でもすごく心配しているのが、一生懸命笑顔をこう作ったり、うんうんうんってうなずいたりするんですが、まあ、やっぱりこう辛くなってしまって、やっぱりここは私の居場所にならなかったみたいな形で、みんな一緒にじゃなくていいんですよ、うん、で昔はね、例えばおみこしちょっと担ぎましょうとか、うんうん、みんなでこの盆踊りしましょうとかね、盆踊りの中でもね、だらけてしんどそうにやってる人もいるんですよ。そう、めっちゃ張り切ってこうやってる人もいるんですね、なんかそれ、なんかやれることがあったんですよ。うん、でも話し合いましょう言ったら、この話の輪に入るってなんか合ってないような世界でしょ、うん、空気の世界でしょ。そう、だからね、そう思って、なんかもう自分で自家中毒になって脱落してしまう人普通に出ますよね。そう、いや僕がそうやったからよくわかるんですよ、うん、僕もものすごいアウェー感があってそうそう、ね、アウェー感を持ってしまう、ね、子供たちもいてね、大人になったらね、大体ね、こんなこと言ったら怒られますけど、僕の講座って心理学の講座でしょ、はい、ほんならね、みんな変わってるんですよ、めちゃくちゃ個性的なんですよ、はい、だから言うたら変な質問する人もいるわけ、はい、で僕はその人こそ愛するっていうか、うん、こんな質問していいんだと思うから、みんな居場所、ここいていいんやと思ってくれるでしょ、うん、いい質問する人も、あ、いい質問ですねと心で思うけど、僕大体ね、変な質問する人にそれは素晴らしいって、ね、だって広げやすいしね、実際に広げやすいし、うん、なんかそういうあたりの、こんなこと言ってほんまにいきなり怒られるかもしれないけど、変なやつの集まりなんやって思えたら楽かな。本当その方がいい。それを目指してるんですけれども。そう、ムーミンとかなくなったのはまずかったね。もうだいぶ前の漫画で誰も知らんやろうけど。ムーミン谷ってね。最近また出てきて。そう、ムーミン谷ってね。1カ月ずつ違う形態がある。あれやってほしいですよね、もう一度ね。
だってミーの姿とムーミンの姿と全く違うんやもん、うん、そうそれみんな一緒に住んでるでしょ。そうジャコーネズミさんとかね、そうそう、なんかね懐かしい、とんでもないライフスタイルとかとんでもない格好で、うん、みんなが村で楽しく生きてるっていうね、そういう感じに、まあ、なってるといいかなと、うん、そうですよね。知らない間に相手に対して相手が一番心地いい行為してしまうと、うんうん、